ご視聴ありがとうございます。今回は日本を代表する駅、東京駅の地下にあるあのホームの裏側に迫ります。地下深くにホームを作った当時の事情と、二面4線じゃなかったかもしれない意外すぎる世界線、そして供用から50年を迎える今迫る大ピンチに注目です。この光景の違和感にあなたは気づくでしょうか？ここは JR 各線と東京メトロ丸ノ内線が乗り入れる東京駅です。復元事業の完了から間もなく10年を迎える丸ノ内駅舎も見どころ満載なのですが、それは一旦置いといて、北口、中央口、南口の3カ所ある出口のうち南口から中へと入ります。改札を入って左に折れ、正面に見えるのが、高架ホームの中でも他より一段高い場所にある中央線快速電車のホーム。ただし今回ご紹介するのは、その左側に歩いた先にある横須賀総武快速線のホームです。場所が遠くて道も分かりづらいので、足元にはリボン状の案内が続いています。表示の一部が消された痕跡がありますね。丸ノ内駅舎の裏側にある連絡通路を降り、地下へと進みます。かつてここにはステンドグラスがあったのですが、丸ノ内駅舎の復元事業の関係で移設され、今は京葉線連絡通路の途中にあります。このエスカレーターを降りてさらにもう少し進んだところ、柱の裏側にあるのが、東京駅の丸ノ内地下中央口です。この上あたりには普通の丸ノ内中央口もあるだけに、東京駅の複雑さが伺えます。ただし、目的のホームはまだまだ下、3台プラス1台の合計4台のエスカレーターで降りた先にあります。このエスカレーターは地下1階から4階までを貫いており、高低差は12メートル近くあります。そしてこのエスカレーターを降り切ったところにあるのがホーム、ではなく、ホームの一つ上の階層。この下は二面4線の構造で、この階層でそれぞれのホームへと動線が分かれているのです。それにしても、先ほどまでいた場所と同じ駅とは思えないほど人気の少ない空間になってしまいました。ようやくホームに到着です。同じ東京駅とはいえ、入る改札によってはかなりの時間がかかりそうです。ここが今回ご紹介する、総武快速横須賀線のホーム。駅ナンバリングは両線とも JO となっていますが、この東京駅が両線の境界駅です。この駅名板は新しいものになっていましたが、中央2線の間にある柱には、国鉄間全開の駅名板が今でも残っています。高架ホームとは大きく異なる殺風景な駅構内が特徴です。行き止まり式の駅ではありませんが、それぞれの方向に折り返す列車も運行されており、すべての列車が直通するわけではありません。この案内表示に映っているのはすべて総武快速線の列車ですが、隣の2番線から発車する列車もあり、案内表示はよく確認する必要があります。少々殺風景で人気もないこのホーム、他のホームに比べてあまり注目されませんが、実は今年で供用50年の節目を迎えるのです。このホームが作られた事情、そこには今から50年余り前に国鉄が抱えていた問題が関係しています。戦後輸送人員が増加する中、受け皿となった国鉄各線の混雑は激化の一途をたどります。1960年の総武本線では、通勤時間帯の混雑率は300% を超え、他の主要幹線も200% 超えが大半という状況でした。国鉄が進めていた新性能電車の増備では到底追いつかなくなっていたため、1964年、線路自体を増やして輸送力を増やす、通称国鉄5方面作戦が策定されました。総武本線では都心部の市街化が進んでいたことから、新たに建設された快速線は、両国駅の横で地下に入るルートとして計画されました。一応地上を高架などで抜ける案を検討されたようですが、用地買収の面でとても現実的ではなかったようです。地下区間には、馬倉町、新日本橋の2つの中間駅が設けられ、終点のホームは東京駅の丸の内側に設けられました。ただしこれは最終的な姿であり、設計段階では数々の案との間で比較検討がなされ、経路上に挿入される曲線半径、既存の地下鉄との交差、近隣のビルとの位置関係、そして当時まだ不確定要素もあった横須賀線との乗り入れも検討しながら、現在の姿に決まりました。このホームの南寄りの場所では、地下2階と3階で丸ノ内線のトンネルを包むように交差しています。この2層は換気用の機械などが設置されており、エスカレーターの途中にあるので乗客からは見えませんが、換気口そのものは丸ノ内駅舎の近くからも見える場所にあります。
このホームは当時存在していた他のホームとは位置づけが異なるためか、番線は連番とはされず、先に開業した総部の名前を付けた1から4番線とされました。なお、両線の起点ということから、線路脇には0キロポストがあり、ホーム上にはイラスト付きのステッカーがあります。そしてこのホームには、ある特徴があります。実はこのホーム、本線からそのまま進入すると、中央2線ではなく外側2線に入線するのです。これは駅全体が S 字カーブの間にある配置をうまく使ったものですが、もともとこの駅での折り返しが計画されていたため、通し運転する列車は外側に通した方がさばきやすかったのもありそうです。また、現在のホームは2面4線ですが、折り返し運転の利便性を考慮して、3面6線とする計画もありました。この方が速達列車の専用ホームが確保でき、運転上の自由度が上がる利点がありましたが、割高になるコストを正当化するほどのものではなかったようで、最終的に2面4線案に落ち着いています。現在のホームでは、両側に300メートル級を含む急カーブがありますが、当時でも土地の限られていた東京駅の下に新しいホームを作るだけに、制約を受けるのはやむを得なかったようです。なお、計画段階では総武線の通勤型を横須賀線方面に直通させる案もあったようですが、3つドア15両の近郊電車とは両数やドア数が異なるため弊害も大きく、最終的に見送りになっています。ハード面ソフト面とも別の案が採用されていたら、今とは大きく異なる姿になっていたかもしれませんね。ホームの後方へと進みます。20メートル車15両プラスアルファの長さがあるため、ホームの奥まで見通すことはできません。柱に1本ずつ数字が振られているのは、長いホームあるあるですね。階段横の壁面に貼り付けられているステンレスの部材は後付けのもので、元は内側と同じレンガ造りの部材だったらしく、古めかしい消火栓の周囲や柱とのつなぎ目部分に、レンガが見えています。この辺りはホームの中央寄りのため、人気も比較的多いですね。この先には、ホーム上に事務室もあります。一方線路側に目を向けると、トンネルの側壁が凹んだ場所にエレベーターがあります。2台並んでいますが、ランプがついているのは左側だけで、右側は扉も汚れており、動いていないのかもしれません。序盤のカットにも映っていましたが、側面の部材はトンネルの側壁から少しだけ浮かせた場所に敷き詰められているようです。ちょうどこの辺りがグリーン車の止まる位置のため、グリーン券売機も並んでいます。総武快速横須賀線では、グリーン車は15両編成のおおむね真ん中に連結されるため、ここがホームの大体中央です。そしてこの先で、天井の様子が変わります。仕上げパネルが外されて灰色のシートがかけられ、照明も工事現場などで見かける丸型のタイプになっています。そう、このホームでは改良工事が進められており、新橋寄りの一部が工事中になっているのです。新橋寄りにはホーム上に仮囲いもあり、工事中の雰囲気が盛り上がります。発車案内表示器もこれまではフルカラー式でしたが、ここでは旧式の3色 LED タイプになっています。終端部までやってきました。構内はおおむね天体ショーで、ホームの端が曲線にかかっているところや、ホーム上の柱が1本に減っているところも反対側と同じです。中央2線の間の上部には、かつて上から垂れ下がる壁があったのですが、工事の関係で取り外されているのか、現在は武骨な骨組みだけが残っています。なお、このホームでは赤と緑が対になったタイルが随所に埋め込まれており、それらの一部には北と南の文字が埋め込まれています。一つ上の階層に上がります。動線が分離するだけなのでそれほど大きな役割はないように見えますが、そうでもありません。そう、この階層のうち中央のあたりには、大小様々なコインロッカーがあるのです。このホームのエスカレーターなどは、丸の内地下中央口から左右対称に伸びています。その構造上、地下4階の中央部分はメインの動線から外れ、人気がより少なくなることから、このような用途に使われているというわけです。なお、ホーム中央の部分には、エレベーターが設置されています。2つのホームにそれぞれ直行するタイプではなく、3、4番線ホームへはこの階層で乗り換えです。ちなみに、長いエスカレーターで繋がっている地下1階から地下4階までには、非常用の避難階段もあります。序盤のカットにも映っていた水色の扉がそれであり、同様のものは同じ地下区間である馬喰町駅などにもあります。そしてこの階層には、成田エクスプレスの指定席券売機があります。
指定席券売機があるのは千葉寄りの1カ所だけで、ホーム上にはないようです。施設の話ばかりだったので、この辺りで運用にも触れておきましょう。成田エクスプレスは、文字通り成田空港連絡特急であり、E259 系の6両編成で運行されます。東京駅で増結して12両で運行する列車もある一方、12両のまま東京駅を通り抜ける列車もあります。そして E259 系の特徴の一つが、連結作業の省力化が図られたことです。連結が済んだ後、正面の貫通扉が順番に開き、自動的に貫通ホロを接続する機構が作動、編成間を行き来できる貫通ホロが自動でセットされます。編成を切り離す際も多くの作業が自動化されており、スピーディーな増解決が可能です。ルートが遠回りで所要時間が長くなりがちな成田エクスプレスだけに、こうした装備は重要です。そして成田エクスプレスとは違って東京駅を始発終着とする特急の一つが、総武線系統の特急詳細です。これは、総武快速線と総武本線経由で東京銚子間を結ぶ特急であり、途中駅を始発終着とする列車も含め、上下7本ずつが運行されています。グリーン車付きの255系での運行が基本ですが、以前別の動画でご紹介した平日朝の上り4号だけは E257 系500番台での運行で、両数も1両多い10両と、通勤輸送列車としての側面も持ち合わせています。当駅発の特急詳細は、総武快速線が通常発車する3、4番線ではなく、2番線からの発車となっており、詳細の表示は2番線の案内にしかありません。なお、かつては総武快速線系統には、成田線に乗り入れる特急あやめもありましたが、2015年3月のダイヤ改正で廃止されています。駅舎内にあったステッカーで消されていたのは、特急あやめの名前なのかもしれません。一方、横須賀線方面の特急も存在します。東海道線系統の特急湘南のうち、平日朝に2本だけ、このホームに乗り入れる列車があるのです。そのうち1本は折り返すことなく総武快速線に入り、錦糸町駅の留置線で朝ラッシュをやり過ごします。線路容量の問題は日中にも影響しており、総武快速線からの列車のうち毎時2本程度がこの駅で折り返すため、横須賀線の一般列車は15分前後間隔が開くこともあります。これは、この先で横須賀線の線路が湘南新宿ラインの線路と合流するため、線路を開ける必要があるのが理由のようです。特急列車にうずもれがちな一般列車ですが、レア運用もあります。それが、特急日の7時45分に発車する横須賀線大船行きと、7時43分に発車する総武快速線の津田沼行き。津田沼行きが横須賀線側のホームから発車するのに対し、大船行きが総武快速線側のホームから発車するという逆転現象になっているのです。左側通行が基本の日本では違和感の漂う光景、営業列車同士で見られるのは、この1回だけのようです。まだまだ見かける E217 系ですが、E235 系1000番台への代替わりは着実に進んでいます。普通車クロスシートがなくなったのは残念ですが、液晶モニターは大画面タイプになり、系統が複雑な総武快速線でも分かりやすい案内が可能になりました。E217 系には帯が剥がれている部分もあり、座席の背もたれが擦れていたり、床面がベコベコになっているところもあるなど、満身創痍な感じが漂っています。構内のところどころにある古いステッカー類をよそに、車両も設備も新しくなっていくこのホームですが、このホームに迫るとある危機を、皆さんはご存知でしょうか？その危機の片鱗は、これまでのカットにも伺い知ることができます。レールをよく見ると、比較的短い間隔で継ぎ目があるのがわかります。地下の長大トンネルは本来、ロングレールという、溶接して長くしたレールを用いるのに適した環境のはずです。そうなっていないのは、ここが駅構内であることとはまた違う理由があります。それが、4番線の横にある、この青い管。この中身は、東京駅周辺のトンネル壁面から湧き出す地下水です。高度経済成長期、都内では地下水の汲み上げによる地盤沈下が深刻化していたため、70年代初め頃から地下水の汲み上げが規制されるようになりました。それによって地盤沈下は食い止められたものの、行き場を失った地下水は地中に溜まり、地下水位は上昇し続けてきました。72年の供用時はホームの下8メートルだった地下水位でしたが、2000年頃までに水位は20メートルも上昇し、すでに地下ホームの天井よりも高い場所にあります。地下水はトンネルの壁面などから溢れ出しており、普
2駅隣の馬喰町駅では流れる水の音が構内に絶えず響き、レールの継ぎ目も錆びついています。排水設備で日々組み出していますが、2015年には設備の不具合が原因でレールが冠水し、横須賀線が12時間半にわたって運休になるトラブルまで起きています。また、トンネル部分から水が湧き出すとき、土砂が一緒に流出すると、トンネルにかかる荷重が不均衡になり、構造物に悪影響が出ることから、トンネルの内側を覆う工事が行われています。そして、地下水の中に浮かんでいることになるこのホームは、その浮力を絶えず受けているため、ホームが変形するなどの危険を抱えています。その対策として、重さ200キロもの鋼鉄製の錨を数十本打ち込み、ホームが浮上しないようにしています。ところどころにあるタイルの色が変わっている部分は、こうした錨を打ち込んだ後なのかもしれません。また、表面が不自然に沈み込んだ場所があるのも、こうした現状と関係あるのでしょうか。一見地味なホームですが、密かに続く変化と、JR の苦労にも注目です。ご視聴ありがとうございました。